俺は大手企業で営業マンをしている。入社4年目の26歳で、そろそろ大きな仕事を取りたいところだが、まだチャンスに恵まれていない。でも、真面目に取り組んで一つ一つの仕事を丁寧にこなしていれば、いつか実を結ぶと信じて頑張っている。そんな真面目な姿勢が認められてか、社内での評判もそれほど悪くはない。上司とも同僚ともいい人間関係を築けていると思う。けれど、新しく課長になった尾形さんがやってきてから、俺の部内での立場は微妙なものになった。いいか？営業は数字が全てだ。人間性だの真面目だの、そんなものはクソくらいだ。とにかく数字を取るやつが正義だからな。初日の挨拶がこれだった。嫌な予感はしたのだが、とにかく頑張るしかないと思い、数字を取るために必死に走り回った。新規の飛び込みも増やし、これまでの取引先にはもっと受注数を増やしてもらえるように営業をかけた。それなりに成果は出せていたが、尾形課長には不満だったようだ。山野、頑張ってますアピールはいらないからさ。どんなやり方でもいいから数字を伸ばしてくれよ。高木を見習え、高木を。高木というのは俺の2年先輩だ。後輩の仕事を平気で横取りする先輩で、みんなからは嫌われていた。けれど、尾形課長はお気に入りだ。高木さんもそれを分かっているので、やりたい放題になっている。あんな奴みたいにはなりたくねえよと言い返したいのをぐっとこらえて、俺はすみませんと課長にデスクに戻った。隣の席の桑田がドンマイというように肩を叩いてくれたが、力ない笑顔で返すのが精一杯だった。そんなある日、俺に辞令が下りた。田舎の小さな系列工場への出向を命じられたのだ。明らかに左遷だった。課長に抗議すると、面倒くさそうに、俺は知らねえよと言われる。諦めきれずに調べてみると、どうやら高木さんのミスをなすりつけられた形で、俺が左遷されるようだ。信じられなかった。これまで俺なりに会社には尽くしてきたつもりだ。いくら尾形課長が高木さんを気に入っているからといって、社の上層部の人間はよく調べもしないでこんな人事を決めたのだろうか。失望しかなかった。みんな同情してくれたが、声を上げてくれる人間はいなかった。当然だ。誰だって自分が可愛い。余計なことを言って面倒に巻き込まれるのはごめんだろう。やめてやろうかと思ったが、なんだかどうでもよくて、俺は左遷を受け入れた。田舎でのんびりするのも悪くない。そんな思いだった。精神的に疲れ果てていたのだろう。マンションを引き払い、左遷先の社宅に先に荷物を送って、駅に降り立った。見事に何もない。海と山しかない。ここまで田舎だとは思っていなかったので少々驚いたが、スマホの地図を確認しながら歩き出した。海沿いの道は人通りもなく、車も通らない。これ、歩いてたどり着くのかと不安に駆られたとき、ゴロゴロと遠くから雷の音が聞こえてきた。やばいと思った時にはすでに雨が降り始め、あっという間に土砂降りになった。周りを見ても、雨宿りできそうなカフェなんて見当たらない。仕方なく、目についた公園に飛び込んで、屋根の下にあるベンチに腰を下ろした。やれやれ、赴任早々ついてないやと思いつつ、
真っ暗な空を見上げていると、背後から何かの鳴き声が聞こえてきた。なんだ？気のせいか？そう思っていると、しばらくしてまた聞こえてくる。弱々しい猫の鳴き声のようだった。背後にある植え込みを覗き込んでみると、背中を血で汚した子猫がぐったりと倒れていた。うわ、どうした？大丈夫か？慌てて子猫を抱き上げると、力ない目で俺を見上げてくる。カバンからタオルを取り出し、拭いてやろうとすると、子猫は痛そうに身をよじった。どうしよう。そうだ、病院！スマホで動物病院を検索すると、ここから5キロほど離れた場所に1軒だけ見つかった。けれど、歩いてはいけない。どうしよう。手の中の子猫はほとんど動かなくなっている。このまま死んでしまうのだろうか。どうしようどうしようと焦ることしかできないでいると、と誰かの声が聞こえた。振り返ると、傘を差した女性が俺を見ていた。ちょっと見せてもらっていいですか？女性は言うなり俺の手から子猫を引き取り、体を素早く確認した。このタオル、いただいていいですか？はい。女性は公園の水道に向かい、タオルを濡らすと戻ってきて、子猫の体についた血を丁寧に拭った。子猫はちょっと痛そうに体をよじったが、おとなしく女性のされるがままになっている。慣れた手つきで血を拭くと、女性はプロのような目で子猫の体を点検して、病院へ連れて行きましょう。私の車に乗ってください。と言った。俺は、早く、手遅れになります。女性の勢いに気をされて、俺は案内されるまま、公園の脇に止めてある赤い車に乗り込んだ。雨が強く、ワイパーがせわしなく動いている。俺の膝の上で、子猫は眠っているようだ。多分、カラスにでも襲われたんだと思います。まだ生後40日ほどしか経っていないようですから、母猫とはぐれたところを襲われたんでしょう。テキパキとした口調から、やっぱりこの人は獣医か看護師だろうと思った。肩までの髪を一つにまとめた横顔は、ほとんど化粧をしていないにもかかわらず、色が白くて綺麗な人だった。俺と同じ年くらいだろうか。車が病院へ着くまでの間、お互いの自己紹介を済ませた。牧恵里子さんというその人は、やっぱり俺と同じ年で、なんと俺の赴任先の工場で事務員をしていることが分かった。てっきり獣医さんか動物看護師さんだと思いました。それは誤解です。ただの事務員ですよ。歯切れの悪い口調に聞いちゃいけなかったのかなと思ったその時、病院へ到着した。急患だと告げると、すぐに処置室に運ばれて、1時間ほどして俺たちは呼ばれた。処置が早かったので助かりました。3日ほど入院すれば元気になりますよ。年配の男性医師にそう言われて、俺たちはお礼を言って病院を出た。雨はすっかり上がっていた。社宅までお送りします。恵里子さんの申し出をありがたく受け取り、俺は再び車に乗り込んだ。たわいない話をしているうちに、あっという間に社宅に着く。
ありがとうございました。明日から同じ職場なんで、よろしくお願いします。頭を下げると、エリコさんはにこりと笑ってうなずいた。もしよかったら、一緒にあの子を迎えに行きませんか？俺もうなずく。するとエリコさんは、よかったと言って、じゃあまた明日と手を振り、去っていった。翌日から仕事が始まった。工場長も社員のみんなも、本当に温かく俺を迎えてくれて、気持ちよく仕事をスタートさせることができた。工場で部品製作に当たっている技術者たちはレベルが高く、重要な部品類はすべてこの工場で作っていることを初めて知り、小さな田舎の工場だと馬鹿にしていた自分が恥ずかしかった。あっという間に3日が過ぎ、仕事が終わると、エリコさんと一緒に病院へ向かった。猫はエリコさんが飼うのだと思い込んでいた俺は、車の中で保護猫カフェに預けると聞き、ちょっと驚いた。私、もう二度と動物は飼わないって決めてるんです。きっぱりと言い切ったエリコさんだが、その顔はとても辛そうに見えた。本当は飼いたいんじゃないのかな。そんな風に思ったけれど、言わなかった。初めて会った時にも感じたのだが、何かを隠しているような気がしたからだ。言いたくないことなら聞かない方がいい。そう思って、俺は黙っていた。けれど、迎えに行って子猫を見た瞬間、俺はどうしてもこの子を手放すのが嫌になってしまった。助けられたことを覚えているのか、子猫はピンと尻尾を立てて、俺とエリコさんの手にスリスリしてくる。これほど愛おしい生き物を他人の手に委ねるなんてできない相談だ。俺の家は社宅なんで、工場長に聞いてみないとわかりませんけど、この猫、俺が飼います。いいんですか？はい。もしも社宅だからダメだって言われたら、ペット可のマンションを借ります。エリコさんが嬉しそうにうなずいた。家に帰る途中でホームセンターに寄り、トイレと餌を買った。初めて動物を飼うので不安だったが、エリコさんが、わからないことは何でも聞いてください。私もお手伝いしに来ますね。と言ってくれたので、安心した。子猫を飼いたいとお願いすると、工場長は、いいよいいよと快く承諾してくれた。この工場の人は、みんな本当にいい人ばかりだ。それは、一緒に仕事をする時間が長くなるほど感じることだった。人がいいだけでなく、みんな実力もある。田舎の小さな工場だが、ここが会社の屋台骨を支えていることは確かだ。ここに来て半年も経つ頃には、俺はこの工場で働けることを誇りに思うようになっていた。何より、俺の中でエリコさんの存在が大きくなっていた。ナナと名付けた子猫が俺の家に来て以来、エリコさんはちょくちょくナナの様子を見に来てくれる。ついでにご飯を作ってくれたりするようになり、俺たちはナナのおかげで急速に仲良くなった。エリコさんはナナが可愛くて仕方ないようで、やっぱりこの人は動物が好きなんだと感じていた。そんなある日、俺は思い切って聞いてみた。どうしてナナを飼わなかったの？もう二度と動物を飼わないってどうして？するとエリコさんはちょっと躊躇したようにうつむいたが、意を決したように顔を上げて話してくれた。私、以前は動物看護師をしていたの。
その時に入院していた子犬がとても危険な状態だったのね。仕事が終わってからもずっとその子のことが気になってて、エリコさんは病院に泊まり込んで子犬の様子を見ていたそうだ。その時、家には2ヶ月になるスコティッシュフォールドがいたそうだ。尿結石が溜まりやすい子だったから、いつも気をつけていたのに、その時は子犬のことで頭がいっぱいで、ついその子のことを後回しにしてたの。そしたら、久しぶりに家に帰ったら、冷たくなってた。当時を思い出したのか、エリコさんがポロリと涙を流した。こんな人間に動物を飼ったりお世話をしたりする資格なんてないのよ。それ以来、絶対に生き物を飼わないようにしているの。無理に微笑んだエリコさんは、痛々しかった。きっと本当は、看護師に戻りたいと思っているのだろう。けれど俺には、何も言うことができなかった。そんなある日、出社すると何やらみんながざわついている。どうしたんですかと声をかけると、工場長が興奮した様子で話を始めた。本社で横領事件があったんだよ。犯人は尾形課長だそうだ。警察に捕まったらしいぞ。尾形課長が？俺の脳裏に数字数字と叫んでいた課長の姿が浮かぶ。その日は一日中その話で持ちきりだった。俺は正直複雑な気分だった。俺を陥れ左遷した張本人の末路にざまあ見ろと思う気持ちもあったが、元を正せば課長のおかげでこの工場に来ることができたのだ。感謝とまではいかなくても、エリコさんと出会えたことも含めて結果オーライという気持ちもある。終業の音楽が鳴り、帰り支度をしていると工場長に肩を叩かれた。山野くん、君本社に戻れるかもしれないな。よかったな。え？どうしてですか？どうしてって、君がここに左遷されたのは尾形課長のせいだろ？みんな知ってるよ。尾形さんがこうなったなら本社に戻れるに決まってるじゃないか。本当に嬉しそうに工場長は言ってくれた。けれど俺は全然嬉しくなかった。俺はずっとここにいます。そんなこと言わないでくださいよ。本心だった。工場長がびっくりしたように俺を見て、嬉しそうに満面の笑顔を見せてくれた。家に帰ると、社宅の前でエリコさんが待っていた。ナナに会いに来たのだろうと思い、部屋に通すと、何か言いたげに俺をチラチラと見ている。どうしたのと聞くと、青い顔をして、本社に戻るのと聞いてきた。尾形課長の話を聞いたのだろう。俺は黙ってエリコさんの顔を見て、首を振った。どこにも行かない。それとも、エリコさんは俺に本社に戻ってほしい？するとエリコさんが真っ赤になってうつむいた。ナナがエリコさんの足元で甘えている。しゃがみ込んでナナの頭を撫でながら、エリコさんは首を横に振った。じゃあ、ここにいる。その代わり、俺とデートしてくれる？どさくさに紛れて言うと、エリコさんが俺を見て笑い、大きくうなずいてくれた。日曜日、俺たちは街に一軒だけある保護猫カフェでデートした。
たくさんの猫に囲まれて、エリコさんは本当に嬉しそうにはしゃいでいる。あのさ、エリコさん、本当は看護師に戻りたいんだろ？思い切って聞いてみると、エリコさんが驚いたように俺を見た。どうして？どうしてって、そう思うから。違う？そうね。違わない。でも私、昔のことをいつまでも引きずるのはもうやめようよ。天国へ行った子猫だってきっと悲しんでるよ。俺はエリコさんの肩を掴んで、まっすぐに彼女の目を見つめていった。俺はここに残って自分のやりたいことに全力を尽くす。だからエリコさんにもそうしてほしいんだ。看護師に戻りなよ。しばらく何も答えなかったエリコさんが小さくうなずいた。俺はそっと彼女を抱き寄せ、一緒に頑張ろうとささやく。おずおずと俺の背中に手を回してくれたエリコさんのぬくもりを、俺は決して忘れないと誓った。